こにも穴が開いてました。鉄板を補強します。はい、補強してます。はい、だいたい穴は塞ぎました。はい、錆止めを塗りました。はい、錆キラーを塗るために塗装面をきれいに水拭きします。ちなみに塗料は水性を使います。はい、これから塗装をします。塗装っていうか錆止めです。錆止めを塗ります。こんな感じで
下塗りのサビキラー2度塗りですね。